皆さんこんにちは、澤田康人でございます。今回は群馬県赤城山の龍岩寺というところに来ました。これからご住職のありがたいお話を聞いてみたいと思います。それでは参りましょう。今日お忙しいところすみません、ありがとうございます。まだ今自粛という形で、皆さんまだ、大変厳しい状況なんですけども、今日はあえてご住職さんにちょっとまたそのストレスとかそういう部分も含めて、今のその自粛されてる人たちに何か応援のメッセージみたいなものをいただければありがたいなと思うんですけども、ご住職の方から一言お話をいただければありがたいんですが。はい、わかりました。はい、はい、じゃあすみません、一言、はい、一言というよりも遠ぐらい話になってしまうところだと思うのね、はい、一言には言い表せない自粛になってしまったんですけども、はい、ね、皆さんが自粛の時に早く何とかしてもらいたいってのが、お家の中では、まあ、親子喧嘩、夫婦喧嘩、はい、それぞれの形になってましたけど、はい、仏の世界の中で、はい、一番今自分が何をすべきかってなると、自分を見つめ直す、あ、うん、要はその時間を与えられたっていうことね。はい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 、うん、よく皆さん自分自身見つめてって言うけど、見つめられないの、忙しすぎて。だからそれには今このコロナのおかげによって、うん、逆に親子、はい、ね、はい、特にまた高齢者の方、はい、その方たちの、まあ、日常的なストレスの発散ってなった時には、はい、さあそれをどうするかってことは、お互いに、はい、お互いを見つめ直す、見つめ直す、はい、ね、そうすると一つ一つ見つめ直すと、いや、これは自分が悪かった、うん、相手がね、うん、こういうふうに言ってくれたこと素直じゃなかったって、いろいろと認めることが出てくると思うんですよね、はいはい、その中において皆さんがさあ自粛生活が終わりましたって、返しが解けましたよって時に、はい、一番喜ばしいってなった時には何を発散するかって、心の発散もそうだけど、はい、精神の発散が一番できる。精神の発散だけど、その精神というのは誰もが分かってもらえない。うーん、それなので私どもはいつも思うのが、ね、先ほども言いましたように自分と見つめ合う自分の心、はいはい、ストレス発散、こんな簡単にストレス発散って言うけども、ね、右手伸ばしたり、はい、左足伸ばしたり、そんな形でストレス発散っていうわけにいかない、はい、まずそれには何回も言うですけど、自分を見つめ直す、この機会を与えられたと思って、ただそれだけです。そうですね、はい、本当そうだと思いますね、うん、なるほど、いいお言葉いただきました、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。で、はい、6月の27日から、はい、カエルパート2って言うんですけども、カエルパート2、はい、はい、昨年度交通安全を兼ねての、はい、無事帰るというその、まあ、御朱印を出したんですよね、はいはい、そうしましたら限定を過ぎてから、うん、まあ、ある程度限定期間を作ったんですけど、限定期間終わってからの方がすごかったんです。帰るちょうだい帰るちょうだいって、何が帰るかなと思って、うん、で、まあ、あまりにも要望が多かったので今年、まあ、思い切って帰るパート2を作ったわけなんですけど、はい、これには何が、うん、なんか考えられるかって、コロナ帰るっていう形で、コロナ帰る、コロナ帰る、なるほど、ね、それで、まあ、帰るパート2をコロナ帰るというのに掛け合わせた状態の御朱印を、はい、作りました。
それは6月の27日からです。から、はい、頂戴できるんですね。はい、できます。じゃあまた来なきゃ。はい、足運んでください。ありがとうございます。わかりました、はい、コロナ帰るでございます。コロナ帰るです。はい、ありがとうございます。はい、あいにく雨が降ってます。冷たい、地肌に直接だから、こうボタン、多分もう時期がちょっと遅いのでちらっとしか見えませんけど、満開の時はすごく綺麗です。辺り一面ボタンだらけです。また満開の時に来てみたいなと思います。皆さんいかがだったでしょうか。今回は赤城山の龍岩寺というところにお邪魔をさせていただきました。なんと女性の住職様でございました。ね、ありがたい言葉をいただきました。自分の心を見つめ直す機会をいただいたということ、大変ね、勉強になったと思います。ありがたい言葉をいただきました。また次回お会いしましょう。今回は以上でございます。オンアブキャビシャロのマカバダラマニハンダマジンバラアラバリタヤオン。この意味は一切重惑五逆四重所在や一切の罪障を除滅するという意味だそうでございます。一日も早く就職いたしましたように